はい、というわけで無事にルーフが治りました。あの日から約2ヶ月、とても長く感じました。最後の方で少し動きが止まったりする場面がありましたが、その後何日か経って動かしていて特に問題もなさそうなので、しばらくはこのままで安心かなと思います。いや、本当に治ってよかったです。今後もオープンカーの企画をいろいろとやっていきたいと思っていますので、ぜひ楽しみにしていてください。それでは今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。もしルーフが治ってよかったと思った方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。Twitter カーチャーもやっていますので、ぜひ説明欄のリンクから